皆さん、こんにちは。スパイといえば、ミッションインポッシブルな。ゆっくり霊夢です。こんにちはだぜ。007オース。ゆっくりマリサだぜ。今回も、兵法解説していくわよ。おう、今回は冒頭のつかみでわかると思うが、艦長、スパイ、を用いた戦いだぜ。情報を制した者が、戦いを制す。昔も今も変わらない原則ね。そうだぜ、孫子も、彼を知り、己を知れば、百戦危うからず、と言ってるからな。ほっほっほ。前回も学んだ、孫子、暴行編、じゃな。あ、先生。今回もよろしくお願いしますね。よろしくだぜ。ほっほっほ。よきかなよきかな。白音先生も来たし、早速講義を始めてもらいましょう。ほっほっほ。それじゃあ、先生お願いします。うむ。およそ征伐を欲するは、まず艦長を用いるべし。敵の集荷、拒実、統制を伺い、しかる後にしを起こさば、すなわち対抗が立つべく、戦いに片ざることなし。法に曰く、艦を用いざるところなきなり、と。敵を攻めようと考えるときは、まず艦長を使って、敵軍の兵力の代償、軍の配置、行軍経路、陣形や野営の状況などを調べ、その情報をもとに攻撃をかければ、必ず対抗を上げられるし、勝てないということはない。故に兵法は説いている。艦長を用いない場面などないのだ、と。先生、ありがとうだぜ。それじゃ、先例の紹介に入るぜ。今回は三国志より後の世界で、日本では、四季、と、三国志、以外の時代は、あまり知られていないので、時代の説明からしていくぜ。お願いね。中国南北朝時代。三国志の時代を終わらせ、天下を統一した新、精神、は、わずか30年ほどで幕を下ろし、再び戦乱の世となったぜ。秦の皇族は、南方へ逃げ延びて政権、東秦、を立て、北方は南下してきた遊牧民の支配する王朝が、攻防を繰り返した時代。いくつかの国が、起こっては滅び、周、北周、西、北西、秦、の三国定立の時代が来ていたぜ。そんな時代に、周の武将、伊縮雄、あざなわ公館、は、玉壁という場所を守備していたぜ。伊公館は、よく陳武して、人心を集め、皆に力を尽くさせる、名将だったぜ。そんな伊公館は、姓に官庁を放っており、また姓の人に金をつかませるなどして、姓の国情、同姓を、代償となくことごとく掴んでいたぜ。まさに官船にうってつけの人物ね。時に、姓には上昇、国立公、あざなは明月、という人物がおり、この国立公は、戦いでは無類の強さを誇った、名将だったぜ。伊公館は、この国立公がいる限り、姓を打倒することはできない、と考え一計を案じるぜ。姓には間もなく、ある歌が流行り出した。歌？ああ、内容はこうだぜ。百姓は、頂点を飛び、明月は、長安を照らす。どういう意味？姓とは、米などを測る時の、容積の単位で、百姓とは一国になるんだ。明月は、国立公のあざなを指し、長安は当時の州の都になるぜ。この歌は、明月、国立公、が天子、皇帝、の上平句、つまり国立公が謀反を起こし、長安、州、に基準する、という意味になるんだ。なるほどね。また、こんな歌も流れたぜ。鉱山は押さずして自ら崩れ、国樹は助けずして自ら立つ。鉱山は、姓の皇族、皇子を示し、国樹は国立公のことだな。これも、皇子が倒れて、国立公が立つ、ということで、国立公の謀反を暗示しているぜ。こんなの急に流れてきて、信じる人いるの？霊夢、人間というのは、自分が信じたいものを信じる生き物なんだぜ。この頃の姓の皇帝、後の北西皇守、は賢明と生えず、口やかましい国立公を疎んじていたぜ。また国立公は、戦には強かったけど、人間関係に遠慮する、という配慮はしない人だったので。朝廷内には、国立公を嫌う人も多かったんだ。そういう人たちには、この歌はまさにうってつけの餌だったぜ。彼らは、勝手に殉職までして皇帝に吹き込み、重ねて残言をすることにより、ついに国立公は処刑されてしまったぜ。まさに言いながらにして、強敵、国立公を始末したい公官は、州の君主、武文王、武帝、に報告。
武帝は、国立公が死んだことを聞くと、大変喜んで大赦を行い、その後に兵を挙げて征を征服したぜ。時に577年、国立公が死んでから、わずか5年後のことだったぜ。以上だぜ。なんというか、小説みたいな話ね。うむ、官庁を巧みに用いた、異公官ならではの契約じゃな。異公官自身も、道義の大軍を退けるなど、自由を兼ね備えた名将じゃったが、それでも国立公を戦場で倒すことはできない、と考えて、彼と朝廷との隙をついたんじゃな。孫子曰く、子に隙あらば、すなわち国必ず弱し、じゃな。それも、孫子の暴行編、ですね。うむ。しかし、それができたのも、日頃から情報網を巡らせて、情報収集に当たっていたからこそじゃ。有事になってから、慌てて情報を集めるようじゃ、遅いんだぜ。なるほどね。情報に疎い者は、逆に敵の有言や、暴刑にも、対処ができないからの。前回の徴兵は、その計りごとを打つ、ですね。うむ。戦場についてからの武勇や、戦術で勝とうとするのは、その時点ですでに下策ということじゃの。私たち自身だって、日頃から正しい情報を持ってさえいれば、何事も危うからずだぜ。無責任な噂に、惑わされないためには、日頃から情報を持っていないといけない、ということね。ほっほっほ。そういうことじゃ。今回も勉強になりました。先生、ありがとうございました。先生、ありがとうございましただぜ。よきかなよきかな。それじゃあの。で、マリサ。次回は？次は、また三国志の話で兵法の勉強だぜ。人気武将の長領も活躍するぜ。それは楽しみね。もちろん、次も白音先生をお迎えしてお送りします。みんな、こうした方が良い、とかあったら、コメントくれよな。お願いね。それじゃ、ご視聴ありがとうございました。